今シーズンは気の重いスタートとなりました。早々に降格圏内に落ちてしまいましたが、戦いはこれからです。これからどう盛り返すかに注目しましょう。ミッドフィールドでボールを取りました。キーパーボールをしっかりキャッチ。ナイスインターセプト。ここは攻撃を抑えました。パスコースにはディフェンスがいます。攻守の切り替えが大事です。本田圭佑、岡崎慎司、ボールの激しい奪い合いです。決まるか。コーナーからのキックとなります。これはどうなりますか。よく相手の動きを読んでいました。これはもったいない。ボールを失いました。ボールを奪いました。激しいチャージ。受けた選手がカードの仕草でアピールをしていますが、どうでしょう。いい形でゴール前まで持ってきました。クロスが上がった。ゴールキックで再開になります。強い。体をうまく使います。ボールを取った。スローインでのリスタートとなります。ボールを中盤で奪いました。ボールを持って中に入る。ピンク決まった。決まったー。ゴールです。決してパワフルというわけではないのですが、落ち着いて冷静に決めますね、堀池さん。そうなんですよ。この場面でこれだけ冷静になれる選手はそういないですよ。ダイヤモンド。狙いは外れます。本田、ここでシュート。同点の願いを込めたシュートはゴールならず。ここで追いつけると非常に楽になったんですがね。
岡崎慎司。ここでラインを割ってゴールキックに変わります。均衡が破れました。これで1点リード。ではリプレイをどうぞ。ボックス内から蹴りましたね。右に置きに行くようなシュートです。ここで攻守が入れ替わります。ソング、このボールはラインを割ってゴールキック。惜しいシュートでした。リプレイをどうぞ。いいパスつながった。副審の旗が上がりました。オフサイド。岡崎慎司、うまくボールを奪い相手のプレッシャーを弱めました。ディフェンスの網にかかる。ボールを取られました。ベインズ、絶好のチャンスを外してしまいました。これは悔しそう。これはやっちゃったという仕草も出てしまいますよね。タックルを受けています。本田圭佑、岡崎慎司、ボールはどうだ。前方に運びました。コーナーを得ました。点差を広げられるでしょうか。中に人は、キーパーパンチング。スコアは1対0。ここでハーフタイムを迎えます。後半はどのような試合になるでしょうか。さあキックオフです。ベインズ、岡崎慎司、さあどうしますか。ソング、攻撃に移りたい。サイドチェンジしました。
これはもったいない、ボールを失いました。そのまま返します。ここはうまく取りました。よく見えてましたね。ボールをダッシュ、寄せが早い。笛が鳴ってファール、カードは出ますかね。スローインです。ベインズ、さあスローインでの再開です。スローイン、もう一度続きます。ソング、うまくつないでいましたが、ここでボールを失いました。強引に切り崩してきた。シュート、コーナーキックです。アレクサンドルソング、シュートは入りません。バーに阻まれます。スローインとなります。ホンダ、ベインズ、さあ折り返した。ホンダ、ボールはキーパーがキャッチします。岡崎慎司、シュートに行けるか。クリア。今のうちにディフェンスラインを立て直したい。これはコーナーキックです。リードを広げるチャンスです。頭で合わせる。このヘッドは浮いてしまいました。ボールをコントロールするまでの余裕がありませんでしたね。ソング、これはいいところにいました。ナイスインターセプト。いい組み立てだったんですが、ボールを奪われましたね。フィンク、ダイヤモンド、さあどうしますか。先走りすぎましたね。攻撃はカットされ相手ボールになりました。一人選手がピッチに倒れています。肉離れでしょうか。ものすごい声援です。ファンは盛り上がっていますね。ここがポイントだと分かっています。ええ、ここでゴールを奪えれば本当に大きいですからね。ピンク、シュートには選手が詰めています。このボールはスローイン。
まだまだ試合は予断を許しません。ダイヤモンド、スローインになりましたがピンチが続きます。味方もうまく使いたい。少し早計でした。攻撃は阻止され相手にボールを奪われています。フィンク、悔しそうですね。そうですね、ちょっと辛そうですね。ヘッドでつなぎます。岡崎慎司、ディフェンスがすっと出てきてパスをカット、チャンスを潰します。審判の笛が鳴り試合はここで終了を告げました。素晴らしい戦いでしたね、堀池さん。素晴らしい戦いでしたよ。カップ戦の妙と言いますか、力で劣るチームでも十分に可能性があることを示してくれましたね。